こんにちは、専門校武田です。本日は壁面シールのユーストレージのカラー展開についてご紹介したいと思います。カラーは前から見るこの巻いたカラーで17色ございます。一部このようにサンプルとしてお貸しいただいてますが、これだけの色が選べますので、お客様の壁や床、さらには周りの家具であったり、そういった建具であったり、そういったところに柔軟に対応するカラー展開をさせていただいております。詳しくは説明欄より弊社ホームページ、また LINE 公式アカウントからお気軽にお問い合わせください。よろしくお願いします。